上位4チームが進むこともできる全国チャンピオンシップ出場に向け、負けられない戦いが続く徳島。リーグ第3節1試合目は昨年2位広島のクラブチームビーンズと対戦しました。ディフェンスからしっかり入っていこう、マンツーマンディフェンスからしっかり入っていこうというのがチームのコンセプトでありますので、そこの1クォーターのところ、序盤はしっかりできたかな。狙い通り激しいディフェンスからリズムをつかみ主導権を握った徳島。オフェンスでは背番号9番内藤を中心に得点を量産。この試合一度もリードを許すことなく88対54で快勝しました。翌日は小豆島ストーンズと対戦。この日はオフェンスが好調でした。背番号7番原の9本のスリーポイントを含む39得点を筆頭に5人の選手が2桁得点、今季リーグ最多116点を奪い勝利。徳島ガンバローズオルトリーグ4連勝です。今日も、昨日も点差を開けて、まあ、こう全員がプレータイムをもらえたのでそこはすごい良かったんですけど、まあ、こういろんな課題も出たので、まあ、それをしっかりまた修正していきたいと思います。次の試合もしっかり勝てるようにしっかり準備していきますので、応援よろしくお願いします。